皆さんこんにちは。チベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのデンズン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は7月から8月にかけてインド北部のラダック地方を訪問する予定です。国連人権理事会の特別手続きにおいては、中国に対するチベット人強制思想の責任説明を要求しました。ペンバーツリン出席大臣はドイツ、アメリカ合衆国、カナダの3カ国への公式訪問に出発しました。アメリカ合衆国上院の関係者などからなる代表団が CTA 内閣を訪問しました。ペンバーツリン出席大臣と憲法ソナンテンベル議長がチベット難民商業協会の委員会で基調講演を行いました。オーストラリア・シドニーでチベット最大のスポーツイベントである第10回チベット青年統一カップが開催されました。ダライラマ法王は7月から8月にかけてインド北部ラダック地方を訪問することになりました。法王は新型コロナウイルスの発生以来自邸で過ごしていたけれども、今回の訪問では現地の人たちを祝福する予定です。4月18日月曜日、法王の邸宅で特別に謁見してた代表団がこの訪問を要請しました。同団体のメンバーらはテクサイ総員のテクサイ・リンポチェ氏、元国会議員のトプテン・セワン氏、そして現ラダック仏教協会会長のシェルプ・チャンパ氏らです。ペンバツリ出席大臣はダライラマ法王との会談後、CTA で代表団を歓迎しました。テクサイ・リンポチェ氏とトプテン・セワン氏は亡命チベット議会も訪問しました。国連人権理事会の特別手続きにおいて、任務の専門家グループの6名は D・ラデンのペンネームで知られるチベット人作家のロプサン・ルンドゥプ氏、音楽家のルンドゥプ・ドラクワ氏、そして教師のリンチェンキ氏らの逮捕、拘留、そして強制失踪に対して懸念を表し、中国側に責任説明を求めました。今年2月、国連の専門家グループは共同では中国によるチベットでの重大な人権侵害の3つの具体的な事例を詳述し、さらにチベットの教育や文化促進に尽力する多数のチベット人や中国のチベット支配に批判的なチベット人に対し、現在も抑圧行為を講じているということについて深刻な懸念を表しました。こうした事例に含むのは、教育を通して学校を通う子どもらや無教育な遊牧民らを洗脳する強制的学習装置や、中国支配下で行っている脅威的行為に対して批判的な見解を抱えているチベット人らの逮捕かつ拘留などがあります。国連の特別手続き任務保持者は、文化的権利における特別報告者、恣意的な交流に関する作業部会、強制的もしくは非自発的思想に関する作業部会、意見と表現の自由に対する権利と保護に関する特別報告者、少数民族問題に関する特別報告者の6つのグループまたは個人で構成されています。ペンバツリン出席大臣は4月21日から5月12日にかけてドイツ、米国、カナダの3カ国の公式訪問するために出発しました。米国ではチベット人の若者や専門家らと交流する予定です。会談ではチベット系のアメリカ人コミュニティの歴史を振り返ろうとするため、エト・バネット氏、テンジン・ナムゲル・チェトン氏、リンチェン・ダロ氏などのパナリストが
1990年代における米国チベット人移民法をテーマに議論する予定です。なお、チベットのための要望とロビー活動を行うために CTA が新たに設立したプラットフォームである WeTalk についても説明する予定です。チベットの若者たちとの交流の後は、ニューヨークやニュージャージーのチベット人コミュニティで講演を行います。一方、ドイツではシンクタンクの会合に参加し、その後、地元のチベット人コミュニティとの交流が予定されています。カナダでは前述のテーマについて、現地の若者たちがチベット人コミュニティと交流する予定です。出席大臣は情報国際関係省のノルジンロマ大臣、チェギャル・チュギャドラニ内閣事務局長の3名は3日間にわたる気候変動会議に参加するために、滞在中の環境活動家、科学者、そして企業からとも交流する予定です。4月22日、米国からの代表団が CTA の短期訪問のためにダラムサラに到着しました。代表団のメンバーらは、上院院内総務のチャールズ・シューマー氏の国家安全保障アドバイザーであるマイケル・クイケン氏、軍事アドバイザーのパトリック・フアン氏、シニアアドバイザー兼上院外交委員会上級参事官のマイケル・シュア氏、米国大使グラハム・メイヤー氏、そして外交官のアンドリュー・オウ氏らです。代表団は CTA 事務長にてメンバー出席大臣と面会しました。会合には教育省のタラムドルマ大臣、公安省のギャリー・ロマ大臣、情報国際関係省のノルジン・ロマ大臣とカルマ駐院長官、そして内閣事務局のチェギャル・チュキャドラニー氏らが同行しました。4月17日、ペンバスリ出席大臣と憲法ソナムテンベル議長は、全インドチベット難民商業協会の第1回運営委員会の海外式を主催しました。ペンバスリ出席大臣は、基調講演では政治家、商業関係者、そして政府関係者との調整が容易であることを配慮にして、チベット人セーター販売者が直面する問題を見守り、解決するためのニューデリーの商店にインドチベット連携事務所にて新たな2名の人員があることを発表しました。ソナムテンベル議長は、毎年恒例の冬の販売事業以外のビジネスにも乗り出すことを提案しました。委員会は4月18日から20日にかけて催され、およそ247人のチベット人商業関係者の代表らが出席しました。なお、4月16日、大臣と議長は、ジャンルリン・リー氏によるキルティ・リンポチェの伝記 Three Lives in One Time 一緒に3つの人生のチベット語訳の出版記念式典に参加しました。2名と同行には、チベット文献図書館の所長であるゲシェ・ラクトル氏、ドルマスリン副議長、チベット人議員、高官ら、学者ら、そしてキルティ総員の総領たちも参加しました。4月10日、チベット事務所オーストラリアのカルマ新規代表が今月10日、シドニーでオーストラリアにおけるチベット最大のスポーツイベントであるチベット青年統一カップの第10周年海外式を開きました。代表は、イベントの海外式ではチベット人が一致団結することの重要性を強調し、チベット人の精神を生き生きと保ち続けるように呼びかけました。毎年恒例のこの大会は、オーストラリアの若いチベット人にとって最高のスポーツイベントとして知られています。さらに、スポーツが持つ団結力を表す代表的な例でもあります。同大会は、チベットの若者たちが一堂に会してスポーツを楽しみ、自尊心と社会的ネットワークを築き、オーストラリア社会に参加する機会を提供しています。海外式には、ノーザンビーチカウンシルのマイケル・リーガン市長と同カウンシルのマネージャーのサンドリック・シメンディク氏、多文化ヘルスサービスのマネージャーであるカティ・ボトラー氏、そしてニューサウスウェールズ州のチベット人コミュニティのミグマ・ツリン会長なども同行しました。
皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。